キューバの百均がすごいという話。キューバの百均じゃ、日本の百均がすごい。あ、日本の百均がすごい。そう。50個買ってったの。あ、その日本の百均でお土産を。そう。そのキューバの方々へ、うんうん。何を喜んでくれるかな、お土産と思って。なるほどね。まあやっぱそういう風にプレゼントすることがやっぱ一番近道。うん、仲良くなるには。のかなとか思いながら。なるほど。行ったら。うん。PP ラムネはすごかったね。あ、さっき言ってたもんね、うん、あれでしょ、ほんと真ん中に穴開いてて、そうそう、PP ってやつ、そのラムネあげたら、うん、1個食べてピーって鳴らしたらみんなうわーってなって、ないんだやっぱ、なんだこれってなってどんどん来ちゃって、でパチパチ、わたパチやんじゃん、あ、わたパチ、わたパチあげたらどうなんだろうと思ってそれ楽しみだな、わたパチ、わたパチあげて、うん、食べてみーっつって、うん、で開けて、うん、やだとか言ったけど開けさせて、うん、食べてみーっつっておばちゃんにあげたの、何のこれみたいな感じでパチンスベアーッて、うん、何これみたいな、口の中がすごい、何これ、でも 甘くて美味しいみたいな、なんか言ってんの、あ、味わったことない食感だと、すげえみたいになって、ほんであとはスーパーボール、スーパーボールもそうそう上げて、で開けてこれこうやってやるんだよ、それパーン飛んだらみんなうわーって驚いて、もうカルチャーショックだね、ただの丸い玉かと思った、そんな飛ぶんかいみたいな、で大喜びして、あとわさび、はいはい、わあわさび、練りわさび、うん、指に指ちゃったやつってこうやってブワってもうモリモリにして食べてみっつって、食べたら泣きながらだけど、いい人いい人だよそれ、くれっつって。